お主、この基地によくぞ参じたのう。はぐれ忍びも捨てたものではないが、わしは若様を、九郎様を救わねばならん。そうせねば一心様に申し訳が立たぬわ。共に参れ。うわーいやいや、我こそは野上君祭国といい町田衆が一人よ。
フクロウのせがれか。わしは恐ろしきものを見た。湧き出てくるのじゃ。次から次へと。止め殿、止め殿。若様、若様がお屋敷の奥に。わしのせがれが伊之助が向かったゆえ無事と思うが、はぐれ忍びよ、念のためじゃ。お主も若様をお救いに行っておくれ。恐ろしい。湧き出て止まらぬ。はぐれし。
本当にあれを戦に使うつもりかのう。ああ、だが仕方なかろうて。アシナは今や存亡の危機、なりふりなど構っておれぬでな。じゃが、ちゃんとせえ、ちゃんと。そんな風では巻き込まれちまうぞ。一度起これば敵味方の別などなかろうてな。
静まったようだ。賊め、まだ生きておるぞ。ありがたいや、ありがたいや。何を拝んでいる？はい、お前さん千宝寺を知らんのかい？本郷山の千宝寺、尊いお方がそこにはおわす。さあお前さんも拝んでみ。ありがたいや、ありがたいや。ありがたいや、尊いお方がそこにはおわす。さあお前さんも拝んでみ。ありがたいや、ありがたいや。